を受けまして、乗用車が排気をし、各駅停車本町行きはただいま活況に停車をいたしております。電車の到着が遅れますことをお詫び申し上げます。ただいま活況で停車をいたしております。安全確認後出発をいたします。電車の到着までもうしばらくお待ちください。お急ぎのところ大変ご迷惑をおかけします。その影響によりまして、ただいま隣の活況の駅に停車をいたしております。安全確認が終了後、活況を続ける中の踏切によりまして、乗用車が滞留し、安全の確認が入ります。電車の到着までもしばらくお待ちください。電車の到着遅れますことをお願いします。電車の到着が遅れましたことをお詫び申し上げます。大変申し訳ございません。